Hello, this is Hiroshi, Hamama City, Japan. Today's story is about ETs behind so-called disappearance incidents of planes and its evidence and proof. Believe it or not, I show you some serious fact that connect this incident with ETs or extraterrestrials. 航空機失踪事件の背後には ET、つまりエイリアンが絡んでいた。その証拠と証明。謎の航空機失踪事件は後を絶ちませんね。今も昔も謎の航空機失踪事件は続いています。で、そうした航空機失踪事件の裏で ET が絡んでいたという話です。今日はこのビデオの中でその証明をします。どうかご覧ください。画像は2013年に国際宇宙ステーションから撮られた UFO、つまりブラックナイトと呼ばれている UFO です。この UFO について宇宙ステーションから剥がれた断熱材であると説く人たちがいます。が、これは断熱材ではありません。合わせてその証明もこのビデオの中でします。さらに1978年にオーストラリアで起きたフェデリック・バレンティッチ失踪事件にはやはり ET が絡んでいました。その証明もこのビデオの中でします。で、今皆さんにご覧いただいているのが、いわゆるブラックナイトと呼ばれている UFO です。この UFO について、まあこれはですね、ISS から剥がれ落ちた断熱材のブランケットと言っていますけども、ブランケットの一部であると、そのように説く人たちがいます。そしてこれは UFO ではないと。まあそういうふうに、まあ考えている人たちがいるわけですね。まあそう結論出すのはほんの少し待ってください。これと同じものがですね、1978年、その遡ること35年前にですね、オーストラリアのオツエで写真に撮られています。これがその写真です。新しい写真が手に入りましたので皆さんに紹介します。中央の写真に小さく写っていたものが3枚目では大きく写っています。この、まあ、オツエで撮られた、まあ、この UFO とですね、そして先ほどのブラックナイトと比較してみますと大変興味深いことがわかります。まあ、左がですね、1978年オツエで写真に撮られた UFO です。そして2013年、35年後ですね、ISS から撮られたブラックナイトの写真です。まあどちらも偽物か、あるいはどちらも本物か、あるいは左のを真似して右の、まあ、写真をですね、捏造したかって、まあいろんな可能性が考えられますが、まあ、その前にこの両者を皆さん比較してみてください。ここに突起物がありますね。そして形は全体として同じであると。そういうことになります。で、もう一枚の写真と比較しています。で、今度は、右上ですね。右上の、まあ、ブラックナイトと比較しています。左は、オツエで、1978年に撮られた写真です。こうして比較しています。で、角度が違いますから、圧縮、伸ばしはやりましたけど、それ以外の、まあ、小細工はしていません。そして比較してみてください。形が同じだことがわかりますね。ということは、これら両者が偽物であるか、両者が本物であるかという、まあ、その択一の問題になってくると思います。ブラックナイトは ISS から剥がれ落ちた断熱材ということになります。が、そう判断するのは待ってください。1978年にですね、フェデリック・バレンティッチという、まあ、パイロットがですね、オツエ岬で消息を絶ちます。で、メルボルンからオツエ岬、そしてキングアイランドに向かう途中で、まあ、バレンチッチはですね、消息を絶ちます。で、これがその、まあ、事件の始まりなんですね。1978年10月21日のこと、1日、ISS からブラックナイトが捉える35年前ってことになります。で、これが詳細、それを伝える、まあ、記事ですけども、その実際の更新記録は、まあ、ここに繋げておきますから、どうかお聞きになってください。まあ、いろんなこと言われてますけども、事故ではありませんね。This is Delta Sierra Juliet. Is there any known traffic below 5,000 feet? No known traffic. Seems to be a large aircraft below 5,000 feet. What type of aircraft is it? I cannot confirm. It's bright, seems to me like landing lights. The aircraft has just passed over me at least 1,000 feet above.
Is there any Air Force aircraft in the vicinity? Seems to be playing some sort of game. He's flying over me. Delta Sierra Juliet, it's not an aircraft. Can you describe the aircraft? As it's flying past, it's a long shape. I cannot identify it. It has such speed. It's before me right now, Melbourne. How large would the object be? Seems like it's stationary. What it's doing right now is orbiting. The thing is just orbiting on top of me. It's also got a green light and a sort of metallic, like, it's shiny on the outside. It's just vanished. That strange aircraft's hovering on top of me again. It's hovering and it's not an aircraft. で、ここで、雑音が入り、バレンチッチの飛行機は、消息を絶ちます。がですね、その消息を絶つ20分前に、オツエ岬で写真を撮っていた人がいました。それが、ロイ・マニフォルドという人なんですね。そして、その、ロイ・マニフォルド氏が撮った写真の中には、UFO が映り込んでいました。これが、その写真です。一枚目には何も映っていないと思われます。しかし二枚目には、左上にかすかに白いものが見えますね。そして三枚目にはそれが大きく右上に映っています。で、これが何であるかですけども、またこれもいろんな説があります。まあ最終的には雲ということになったわけですね。で、ここに映り込んでいる UFO と断言していいですけど、UFO と ISS が捉えたUFO と比較してみると、その両者が全く同じであることがわかります。すなわち、ISS が捉えたブラックナイトは、実はその35年前にですね、オーストラリアのオツエ岬で現れていたということになります。で、ここが重要です。結論です。もう一度、この両者を見比べてみてください。左がオツエ、35年後の、これ、右がですね、ISS から撮られた写真。ということになるわけですね。で、この両者は突起物まで同じです。そして形も正確に同じなんですね。ということは、先ほど言いましたように、この両者が偽物であるか、両者が本物であるかということになるわけですけども、この両者の間につながりがあるとは考えられません。すなわち、バレンティッチの事件も、それから ISS から撮られた、まあ、ブラックナイトも本物であるということになるわけですね。これが論理の帰結になります。もう一度よく見比べてみてください。上が、まあ、UFO です。そして左下がバレンティッチ。そして右下が ISS から撮られた UFO です。が、唯一一つだけ別の可能性があるとするならばですね、いわゆる NASA が、NASA から漏れ出たというこの写真がですね、いわゆる1978年のバレンティッチ事件ので撮られた写真をもとにして作られた捏造写真ということになります。しかしそんなことは考えられますか？考えられませんね。ということは、この両者は同じ UFO であり、すなわち、この二つの事件は同じ事件であるということになります。もう一度、世界で起きている失踪事件を見てください。こうした失踪事件は、まあ、これらすべてがね、その裏に UFO、エイリアンが絡んでいたということは断言できませんけども、こうした失踪事件が、その都度、時々起きているということは事実ですね。これらの事件の裏に UFO が絡んでいるということは断言できませんけども、さらに、なってますか、絡んでいないとも、まあ、さらにですね、断言できないということになるのではないでしょうか。This is Delta Sierra Juliet. Is there any known traffic below 5,000 feet? No known traffic. Seems to be a large aircraft below 5,000 feet. What type of aircraft is it? I cannot confirm. It's four bright, seems to be like landing lights. The aircraft has just passed over me at least 1,000 feet above. Is there any Air Force aircraft in the vicinity? Seems to be playing some sort of game. He's flying over me. Delta Sierra Juliet, it's not an aircraft, it's... Can you describe the aircraft? As it's flying past, it's a long shape. Cannot identify it. It has such speed.
before me right now, Melvin. How large would the object be? Seems like it's stationary. What it's doing right now is orbiting. The thing is just orbiting on top of me. It's also got a green light and a sort of metallic, like, it's shiny on the outside. It's just vanished. That strange aircraft's hovering on top of me again. It's hovering and it's not an aircraft. In early 1971, sometime in February or March in 1971, I was staying in a beach house of an Australian friend of mine near a small fisherman's village named Lawn, Victoria, Australia. His name is Dennis Kay. It was midsummer time, but I remember nothing about the climate in those days while I was spending the last summer days swimming all day long with my friend in his beach house. The house is just by the side of a road named the Great Ocean Road, constructed by ex-soldiers after the World War the First, and its memorial gate is there about a few minutes walk from the house. Today's story is about a very strange experience I had there with my friend while I was staying with him in Australia, though I knew nothing about it, and I even knew nothing about what it meant to us at that time. Or, I never thought it was strange to us at that time when it happened to us. Here is a fact, only a fact, I had experienced, about which I don't care at all how you may think about it. One day in the late morning, or it was our custom to get up late every day at around 8 or 9 o'clock, and then I just think it was around that time on that day too when we got up as usual, since we are very lazy boys doing nothing much but sleeping, talking, drinking, and swimming, and so often we made a short trips around the beach house. In most cases, that small fisherman's town, Lawn, is the most comfortable place to visit for small lunch. There were several bars and milk bars there, and often some other friends from Melbourne University came to meet us there. After we had a late breakfast, my friend and I left the beach house with a basket full of some food and fruits, most probably around 11 o'clock or so, at least before noon. I don't remember what time it was, but his mother prepared the lunch basket for us just for lunch. Anyway, we left the house before lunchtime. We drove a car south down to Lawn and Apollo Bay, which is another one of the largest towns on the beach. Then we got there at a spot near Cape Otway. And then we drove a car into the bush near the road, and we had a late lunch sitting on a bonnet of the car. I am not sure what time it was, but here I can just say that we had our late lunch in the afternoon.
One thing I remember is that we met a guy in Australia, they say a bloke, in London on the way to Cape Otway and talked with him for a while. He was an artist and he showed some paintings he painted, but not for such a long time. He was different and not at all friendly to us, as usual, for such an artist. The distance between the beach house of my friend to Lawn is much less than half an hour or so, and about 65 kilometers to Cape Otway, or I may say less than 2 hour drive by car. The Great Ocean Road is a beautiful highway type road. We got to Cape Otway at that around time about 3 or 4 o'clock latest, but not later than that. Since we had our late lunch in the bush, and from the bush it took us only half an hour or less than half an hour from the bush to Cape Otway, where there stood one whitish lighthouse in a spacious open land. I remember only the lighthouse and nothing more than that there was except the lighthouse. But we did not go to the lighthouse, but we sat down on rough grass to do something. We sat on the grass and one of us suggested to do something for our memory, because Cape Otway is the most southern part of the Australia continent. And we sat on the grass holding our legs like Muslims and then bowed towards the ground and kissed it. We kissed the ground with our palms open to the ground. Then, very strangely, both of us might have fallen to sleep very suddenly. The next things I remember is that I woke up and sat up from the ground while I was looking aside at my friend, who was also about to sit up at the same time together with me. I remember nothing else about what I did at that time at that place. I was very talkative boy, while my friend is very quiet, on the contrary, in a sense, and then we started driving back home toward Apollo Bay. We did not talk almost at all, and it was a very quiet driving back home. From Cape Otway to Apollo Bay, it was about 16 or 17 kilometers, or at most half an hour drive distance. When we arrived at Apollo Bay, we felt very hungry and dropped at a restaurant on the street where we had pizza. When we left the restaurant, it was completely dark at night. This is a story and nothing else I can add to it. Then after a week or so, I was in a bed in a room of my friend's house in Geelong, the biggest city after Melbourne in Victoria, Australia. It was before midnight and I started talking with my friend like this way. Dennis, don't you think it's strange that we had our lunch on that day somewhere in the bush near the Cape Otway? I mean, don't you think that it is strange that it was dark at night when we left the restaurant in Apollo Bay after having some pizza? It was almost 7 o'clock in the evening, I guess. Then just think that we slept on the rough grass at least
for a few hours before we got up. It was a hot summer day, and then how could we sleep on the grass? We got to Cape Otway at around 3 or 4 latest on that day, and it took only half an hour from Cape Otway to Apollo Bay, or less than that, or I may say earlier than 3 o'clock, though I ain't sure. We did nothing else but walked around there for some time and kissed the ground there like Muslims. That is all we did, and we came back home toward Apollo Bay. Why was it so dark, dark enough when we left the restaurant? I mean, we lost a few hours there on the grass, and we slept for a few hours under the burning hot sun. Was it possible? This was what I talked to him in his room. Dennis was there on his bed and nodding, sometimes without saying anything. I promise you, we knew nothing about the aliens' abduction in those days, but after 10 years or so, I knew about it under the name of abduction. They said some people were abducted by aliens for some purpose and for some reason. Were we abducted on that day at Cape Otway? Dennis has visited Japan so often after that, and sometimes we talked about the day at Cape Otway with that strange experience. Only what he replied to my talking is that, Hiroshi, if you say so, you are correct. This is a story that I can talk for today. I promise I am honest, and I swear nothing is false here in this story. You be the judge. Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. Wikipedia explains about Frederick Valentich's disappearance in 1978 as follows. 20-year-old Frederick Valentich disappeared while on a 125-mile training flight in a Cessna 182L light aircraft over Bass Strait in Australia on Saturday the 21st October 1978. Described as a flying saucer enthusiast, Valentich radioed Melbourne Air Traffic Control that he was being accompanied by an aircraft about 1,000 feet above him, that his engine had begun running roughly, and finally reported, "It's not an aircraft." There were related reports of a UFO sighting in Australia on the night of the disappearance. However, Associated Press reported that the Department of Transport was skeptical a UFO was behind Valentich's disappearance, and that some of the officials speculated that Valentich became
disoriented and saw his own lights reflected in the water or lights from a nearby island while flying upside down. In this video, I, Hiroshi Hayashi, prove with evidence that Frederick Valentich was kidnapped by Black Knight and I, Hiroshi Hayashi, also would like to tell you where Frederick Valentich now most likely, together with the fact of the underwater base of Black Knight.1978年、オーストラリアのオツエ岬先で、20歳のパイロットフェデリック・バレンティッチがセスナ 182L とともに消息を絶ちました。それについてはいろいろ言われていますが、この動画の中で私、林博士はフェデリック・バレンティッチを連れ去ったのはブラックナイトと呼ばれる UFO であり、かつ現在、そのフェデリック・バレンティッチがいると思われる場所を特定できましたので、皆さんにお知らせします。ブラックナイトの基地は、ブラジル・コラレス島の近くの海中にありました。ブラックナイトの基地は、ブラジル・コラレス島の近くの海中にありました。広島市浜松市、ジャパン。外堀を埋めなければなりません。で、コラレスのですね、UFO 襲撃事件を調べていたときにですね、その内容がですね、1561年に起きましたニュルンベルグのウィアルマ UFO の空中戦の内容と似ていることに気がつきました。で、私はですね、コラレスの、事件を調べる過程の中で、もう一度ニュルンベルグの事件を調べ直してみました。まあ、最大の共通点はですね、多種多様な UFO が同時に、まあ、数多く現れて、一方は、まあ、UFO 同士の戦争をしたということ、もう一方は人間を襲ったということなんですね。で、コラレスというのは、アマゾン川の河口のある、まあ、島ということになっています。で、まず皆さんにニュルンベルグへ案内します。まあ、ここで1561年、ちょうどルネサンス、まあ、後期に差し掛かる頃ですね、奇妙な事件が起きました。まあ、空中戦と言われています。で、ここで、この事件がですね、なぜ、まあ、現在私たちが知るところとなったかと言いますと、まあ、当時のですね、新聞記事が残っていたわけですね。それが、まあ、スイスの公文書館に保管されていたということです。で、ここで、1561年に、何やら大変なことが起きたようですね。で、これは以前私が調べてまた翻訳した、まあ、事件なんですけども、まあ、ここではですね、まあ、このような事件が報告されています。まず、外堀を一つ埋めることにしました。まあ、要するに、このニュルンベルグの事件も、それからコラレスの UFO 襲撃事件も実際にあった、ということをですね、皆さんに、まあ、分かっていただきたいために、このニュルンベルグの空中戦の事件を取り上げました。で、この事件の特徴は今言いましたようにですね、まあ、明け方からですね、まあ、奇妙な形、様々な形の UFO が、まあ、空に乱舞して互いに戦争したということです。で、その経緯を、まあ、簡単に説明しておきます。まあ、この事件そのものについてはね、もうすでに私動画化してきちんと発表していますので、詳しく、まあ、お知りになりたい方は、どうぞそちらの動画の方をご覧になってください。で、ここですよね、いろんな形の奇妙な形が、まあ、空で乱舞したと。そして、それが新聞記事になったというわけですね。まあ、当時はカメラなどというものありませんから、木版画に刷られてですね、そしてそれが、まあ、新聞記事となったというわけです。で、スイスのチューリヒの古文書館に、まあ、収録されていると、まあ、所蔵されているということですね。で、まあ、出所は間違いないということです。ここですね、十字型、球形、二つの三日月型、黒い槍型、いろいろな、まあ、UFO が、まあ、入り乱れて、まあ、戦ったということです。
まあ、それに対して、まあ、否定派の人たちは、まあ、これは、ただ単なる何かの見間違いであるというようなことで、まあ、いつも例によって例のごとく否定しているわけですね。しかしってことなんですね。当時の人が懸命にこうしてその時起きた事実を、まあ、伝えようとしたということなんですね。まあ、そういったその熱意を感じたらですね、そうも安易に否定してはいけないということです。まあ、ともかくも、まあ、ここにこうした事件が、まあ、この1561年にね、こうした事件が、まあ、ニュルンベルクで起きたということです。で、まあ、いろいろな色をしていたと。あるいは三角形並んだりという形で、まあ、ここでですね、注意していただきたいのはですね、UFO といっても、まあ、いわゆるまあ、なってますか、定型的な UFO ではなくて、様々な形の UFO が、まあ、繰り返しになりますけども、その空に乱舞したということです。様々な形ですね。まあ、このように、まあ、私の記憶といいますか、調べた範囲では、様々な形の UFO が現れたのは、このニュルンベルグ、いわゆるまあ空中戦が初めてではなかったかと思います。あるいは他にも記録があるかもしれませんけれども、ともかくも記録として残っている事件の中では、このニュルンベルグ事件が最初ではなかったかと思います。で、まあこれがニュルンベルグの事件のあらましです。まあ翻訳、全文翻訳しておきましたので、興味のある方はまた後でゆっくりとお読みください。そして最後にまあ、ケリがついたと言いますかね。まあ、戦争が終わったわけです。で、最後に、ここですね。黒い槍のような物体が目撃された。ここが重要だと思いますね。黒い槍のような物体が目撃されたと。そういうことなんですね。ということは、まあ、この空中戦で、まあ、勝ったのは、黒い槍のような物体の UFO 側であったということになるのではないでしょうか。まあ、ここからはね、まあ、この当時の人が、神の印を見たんだということで、まあ、このように記事を締めくくっています。今ここに紹介しているのはですね、その当時の記事をですね、一度英語に訳したものをさらに私の方で日本語に翻訳したものです。で、あの世は永遠のものであり、私たちは神の子として生きるっていうことが、まあ、締めくくりとして書いてあります。これがニュルンベルグの空中戦の、まあ、記事ということになります。そしてその記事と合わせて、まあ、版画が残されていました。これがその版画です。まあ、新聞記事に載った版画ってことになるわけですね。で、まあ、様々、大小様々、色様々な、いわゆる UFO が乱舞したということですね。そしてその戦いが長く続いたということです。で、この様々な形っていうところが、まあ私以前これ、このニュルンベルグの空中戦の事件を調べているときに気になりました。まあいろいろな形の UFO が現れていたということです。で、この事件と、まあ1997年に起きました、コラレスのいわゆる襲撃事件と重なっていきます。で、ちょっとまた分け道にそれますね。で、これがコラレスの、まあ、ブラジルでね、起きましたコラレスの、いわゆる襲撃事件ですね。インベージョン。英語の方では、インベージョン、侵略事件と書いてあります。まあ、ここがコラレスです。この辺りがですね、島のようになってるんですね。まあ、私、河口の川かと思ったんですけども、川で遮られて島のようになっていると。まあ、ですからこれをコラレス島というわけですけどもね。ここで1977年に大変な事件が起きました。で、まあ、場所が割と、てか特定できなかったんですけども、このようにね、宇宙人のエイリアンの顔が、まあ、落書きされた壁があるということで、コラレス島をここに特定しました。地図の上では中央、やや上あたりですね。そしてその当時の事件を報道する、まあ、新聞記事ということになります。まあ、この中に当時、まあ、カメラでね、写真に収めていた方がいらっしゃいましてね、まあ、このように紹介されているということです。まあ、ちょっとこのコラレスの、いわゆるまあ UFO 襲撃事件についても、まあ、皆さんに知っておいていただきたいと思います。1977年、コラレス島で起きた、まあ、何ヶ月も続いた事件だったそうですね。ですからまあ一応1977年ということになっています。で、まあ、その事件のあらましを皆さんに読んでいただきますけど、この事件の特筆すべきところはですね、
まあ先ほど言いました、そのニュルンベルグの UFO のいわゆる空中戦と同じように様々な形の、あるいは色の、あるいは大きさの UFO が現れたということです。あるものは光っていたし、中にもまあ光ってないのもあったというふうに、この記事の中には書いてあります。で、まあ、例によって例のごとくね、ブラジル政府によって観光令が敷かれ、それは、まあ、別のものであるということが説明されたんですけども、1990年代の終わりになってね、まあ、その当時の事件が、まあ、公文書が公開され、そしてその事件があったということが、まあ、公に認められるようになりました。で、当時のことをですね、こうして、まあ、いわゆる絵に描いて、まあ、説明する人も現れたりしましてね、事件の全貌が明るみになってきたわけですけども、まあ、UFO がですね、人間を攻撃したと思われる事件はあまりないんですけどもね、まあ、しかしこの事件について言えば、明らかに人間を攻撃し、そして、まあ、2000人近くいた、住民のうちですね、被害に遭わなかったのは、ほんの数人にしか過ぎなかった、あるいは、ということと、それから何人かの人が、まあ、その UFO の攻撃によって亡くなっているということですね。で、当時、まあ、光線のようなものを当てられて、胸や顔に怪我をした人もいたと。まあ、そうした記録も残っています。まあ、こうした、その、まあ、目撃者による、まあ、目撃者によるね、絵も紹介されています。で、これがコラレス、まあ、UFO 襲撃事件ですけども、このちょうど中央あたりの、まあ、ところですね。そしてこうした写真、がたくさん撮られまして、そうしたものが、まあ、紹介されて現在紹介されています。で、まあ、見てご覧になってわかりますように、確かに形は様々ですね。でも、色も様々だった、大小も様々だったということになっています。この、いろんな、その多種多様な UFO が現れたという点で、先ほどの1951年のニュルンベルグの UFO の、いわゆる空中戦の事件と、まあ、オーバーラップといいますか、重なっていくわけです。まあ私の印象ではね、まあ、UFO というのは現れるときには単一の形で、まあ同じようにして現れるんだと思ってましたんですけども、この二つの事件がですね、そうしたその常識をひっくり返してくれました。すなわち、まあいろんな形の UFO があるということですね。そしてそれが同時に現れたということです。今ちらっと見ましたんですけども、あれは実際の写真のようですね。当時カメラを持っていた人がいましてね、そしてまあ、構えて撮っていたということだそうです。で、まあ、こうしたカラー写真も当時、まあ、撮られていたということになります。まあ、私が学生時代、まあ、今から50年近く前ですけども、白黒写真が普通でしたね。カラー写真なんていうのは、当時のお金でも70円っていうふうに値段を覚えてますけども、まあ、高価だったんですね。で、まあ、ですから、カラー写真っていうのは、1970年代においては、大変珍しいということです。まあ、しかし、このようなカラー写真も撮られていたということですね。そしてこうして実際に光線を当てられて怪我をして皮膚がめくれている人も出てきたと。そしてその後ですね、まあ気を、いわゆる気を失うわけですけども、目を覚ましてみたら、倦怠感と虚脱感とが現れたということを証言なさっておられます。で、これもこの、その時撮られた写真だそうですね。いわゆるまあ襲ってきた時に撮ったんだそうです。まあそこでちょっとここで比較してみますね。どういうことかということなんですね。で、ニュルンベルグと、それからコラレスのウェアルマー事件ですね。上がニュルンベルグです。ドイツですね。で、ここに、まあ、1561年に UFO がある。右がコラレスです。で、まあ、並べて皆さんにご覧いただきますけども、左がニュルンベルグです。そして右がコラレスけども、ここで注意していただきたい点はですね、まあ、いろいろな形の UFO が、まあ、現れたという点です。まあ、比較してみると、まあ、大変興味深いんじゃないかと思いますね。で、まあ、1561年という、まあ、年月ですよね。ちょうど、まあ、ミケランジェロが、はい、っていうのが活躍して終わる頃ですよね。で、右が、コラレスです。晩年ですね。そして左がニュルンベルグです。で、この、様々な形の UFO を並べて見て、まあ、右の方は写真ですからね。比べていただくとわかりますように、まあ、こうした UFO がですね、ニュルンベルグとコラレスに現れたということです。で、私はどうもこの、いろいろな形の UFO が現れたという点で、ここに引っかかりを覚えるわけですね。ということで、このコラレスの事件をまた調べ直していました。その過程の中で大変な事実が浮かんできましたので、これから皆さんにゆっくりと紹介しますが、まさに驚愕すべき事実ということになります。で、左が最後にまで残った、まあ、槍型の UFO ということになるわけです。で、まあ、コラレス、右の方はですね、今ご覧いただきますように、まあ、いろんな形の UFO が現れたということですね。定型がないということです。
で、これ表面も何かザラザラした感じがしますね。まあ、こうした UFO は現在よく知られた UFO の、まあ、形に似ていると思います。が繰り返しになりますけども、ポイントはいろいろな形の UFO が同時に現れたという点です。そしてそれがニュルンベルグとコラレスをつないでいるということですね。で、比べてみます。これがニュルンベルグにの、まあ、版画ということになります。空に、まあ、いろいろな UFO が表現されています。それで、まあ、調べてみますと、コラレスの方でも同じような形の UFO が現れているわけですね。もちろんコラレスの方はこれ写真です。額から光線を発してますね。これも額、光線を発しているのが見えたんだそうです。これが浜金型ということになります。このような形で UFO がコラレス上空に現れたと。何ヶ月もかかってね、渡ってその現れて人間を攻撃したという点で、まあ、待ち構えていた人たちがですね、かがり火を焚いたり、花火上げたりして追い払おうとしたけども、無駄だったということだそうですね。まあ、ともかくその過程の中でこうした写真が、まあ、たくさん撮られたということです。まあ、ほとんどはですね、何かしらの記録によれば、軍がやってきてみんな没収していたということだそうです。まあ、それでもこうした写真が生き残ったということですね。で、比べていただきますと、やはりこう、定型がないと言いますか、形が定まってないということですね。まあ、記録通り、様々な形の UFO が、このコラレスに、1977年に現れたということです。まあ、バレンチッチの事件はその1年後ということになりますね。ちょうど1年後です。で、私はこのコラレスをもう一度調べ直していました。繰り返しになりますけれども、その過程で、実は驚愕すべき事実が浮かび上がってきました。またもう一つ脇道にしておりますけど、結局はこの槍型の UFO が、まあ、ニュルンベルグの空中戦では、まあ、勝者ということになるわけですね。で、まあ、他の UFO は地上に落下して燃えたというふうに、記録にはあります。で、この槍型で気になったのが一つありますので、皆さんに紹介します。実は、これと同じ形の山があるんですね。以前から、これの山が大変気になっていまして、まあ、何度も紹介してきました。これは私は、アローザンと、矢の山と勝手に呼んでいます。大きな山なんですよ。で、この山がですね、いわゆるまあ、矢の形をしているわけです。そして、その左下にマリ共和国があるんですね。ドゴン族の。そして、これがナスカラインです。ナスカから引いてきますと、赤い線がですね、この山を貫きます。イコール、この山は、正確にナスカの方向を向いているということになります。緯度経度はここに示しておきますから、皆さんも、ご自身で確認してください。で、これは私は人工造成山だと思います。その理由がですね、この槍の形をした山からですね、ナスカに線を引いてみるとわかります。ナスカの、まあ、一番大きなグランドクロスというのがあります。この縦の長さが、縦がですね、十数キロあります。横も同じく十キロ近くあります。で、この横ラインですね、今これからアローザンから引いてきた線を皆さんにご覧いただきます。これが今ご覧いただきましたアローザンから引いてきた線です。この線はまっすぐ、正確に、寸分の狂いもなく、このナスカの十字架の横線と重なります。なわち、このナスカの横線はアローザンの方向を向いているということになります。まあ、その近辺には、いろんな、謎めいた場所があります。それについては別のところで紹介しましたので、またそちらをご覧になってください。要するに、このアローザンというのは、ただの山ではないということですね。そしてそれが、ニュルンベルグの、まあ、版画の中に書かれたものと似ているということです。そこでですね、この、いわゆるまあ、コラレスのですね、動画を調べているときに、私は大変なものを発見しました。まあ、まさかこんなものをね、発見するなどとは思っていなかったんですけども、まあ、これはですね、当時の模様をですね、いろんな方の証言を交えて、そしてまあ、ですか、ドキュメンタリー風に仕上げられた、まあ、動画ということになります。で、私も見たとかね、それからドクターがね、特にそのコラレス島で治療に当たっていたドクターが積極的に証言しておられるみたいですね。で、その時の様子をこうして語っておられるわけです。これ実、この英語そのものは、私はドキュメンタリーではないのかなと思います。当時の記録、映画というよりはね、別の記録によりますと、映画なんかも2、3本あったんだけども、それは没収されたと、まあ、あります。あるいは、プラジ政府によって公開されたのかもしれません。ともかくも、この映画の中に大変なものがこれから出てきますから、皆さん、注意深くご覧くださいね。瞬間、出てきて瞬間に終わりますから。が、林浩司はそれを見落としませんでした。この瞬間がですね、大変な人生と繋がっていきます。今までの、まあ、コラレス、並びに、ニュルンベルグ、並びに、そして、フェデリック・バレンティッチ事件の、まあ、謎を解く鍵となっていきます。注目をご覧くださいね。もうすぐ現れてきます。で、こうして記録映画がなされ、作られたわけですけども、3、2、いいですか？注目をご覧ください。瞬間に始まって瞬間に終わります。鳥が飛んでますね。この矢印のところです。いいですか？瞬間ですよ。はい、見えましたか？下から上に何か上がってきましたね。
燃えてあります。ほら、上がってきましたね。燃えてきますよ。いいですか？下から上上がってきますよ。これは鳥ではありませんよ。上から下は鳥は急降下しますけれども、下から上は鳥は急上昇はしませんのでね。今度は10倍速で見ていただきます。こんなものが映り込んでいたんですよ。コラレスの記録映画の中に。いいですか？もう一度見ますよ。10倍速です。はい、ここですよ。注意深く見てくださいよ。10倍速です。いいですか？上がってきますね。上がってきますね。上がってきますね。上がってきます。これが重大な、まあ、証拠となったわけです。鳥が飛んでいます。一見鳥のように見えます。今度は途中でポーズして皆さんにご覧いただきます。ポーズしました。少し目を上げたり、まあ、サイドを上げたりしてみます。これは鳥ではありませんね。注意深くご覧くださいよ。鳥の形ではありませんね。そこを確認してくださいよ。否定派の人たちはこれを鳥と言うでしょうけども、鳥なんかではありません。私も何度も、まあ、見ました。下から上に急速度で上昇していきます。下から上ですよ。上昇していきます。ポーズをしています。色を変えています。さあ、この形をよく見てください。そして上昇していきます。急上昇していきます。まあ、先ほどの動画がノーマルなスピードですから、ほんの瞬間の間にピュンと上がったという感じですね。まあ、このコマ数では2、3コマの間に下から上に上がったということになります。で、この物体に見覚えがありました。この物体に見覚えがありました。いいですか？皆さん、この物体に注意してください。これは偶然映り込んでいたんですよ。そして私、林浩が偶然発見したんですよ。まあ、ほとんどの方は鳥だと思ったんでしょうね。で、この形と、そして、フェデリック・バレンティッチの事件の時に撮られた、オツエの岬でですね、夕方ですね、そのオツエの岬で写真を撮っている人がいましてね、その失踪事件の夕方ですね、そしてその写真の中に、その UFO が映り込んでいました。これをそれから皆さんに紹介します。詳しくはこのフェデリック・バレンティッチ事件もね、全文私が翻訳して紹介してますので、興味のある方はご覧になってください。ここにその UFO が映り込んでいました。この写真を撮った方はですね、その写真を撮った時には、この物体には気がつかなかったそうです。後で現像してみたら映っていたということなんですね。この物体なんですね。で、まあ、これは写真ですから、また、写真によって見る角度によって違いますから、まあ、反転してみたり、横縮めをしたりしてみました。それは構わないと思いますよ。そして、比べてみますと、大変よく似てるのわかりますね。が、もう一つ、忘れてならないのが、ブラックナイトです。まあ、これもですね、まあ、アポロ計画の中で偶然映り込んだものですけども、これを、まあ、NASA の方は、毛布だというふうに説明しています。宇宙飛行士も口を揃えて毛布だ、毛布だと証言しておりますが、これは毛布のはずがありませんね。ブランケットのはずがないんです。比べてみてください。さあ、右の方がブラックナイトと呼ばれている UFO です。そして一番左がですね、77年の、まあ、ドキュメンタリーの中に映り込んでいた左がですね、まあその謎の物体で中央が、1978年、1年後にですね、フェデリック・バレンティッチの、まあ、事件のあったその夕方にですね、オツエの岬の先で写真を撮っていた人の写真に映り込んでいた UFO です。比べてみてください。ここが重要です。今日のポイントということになります。この3つの UFO を比べてみてください。これは三つが偽物か、あるいはこれら三つが本物かということになりますと、私は三つとも本物だと判断します。では比較してみますね。一番左が、まあその映り込んでた、まあ私が発見した UFO。右が、これがブラックナイトです。コラレスの、いわゆる記録映画の中に映り込んでいた UFO と右がですね、そのブラックナイトの写真です。ただ左はですね、いつ撮られたものかは特定できませんでした。記録映画ですからね。まあ、後で操縦した画像ってかという可能性もあるわけです。動画という可能性もあるわけです。この辺りしっかり比べてみてください。全く同じですね。中央の、まあ、画像は、横縮めに対して多少手を加えましたけども、左右の画像は全く手を加えていません。ただ明度を少し上げてみて見やすくはしました。もう一度比べてみてください。いいですね。同じですね。同じですね。私は同じと判断しました。ただ、角度がやや違うからという感じです。そして、まあ、同じということになりますと、実はコラレスにですね、このブラックナイトの基地があると判断しても良いということになります。左のこの UFO はコラレスの海中と言いますかね、海岸先から急上昇してきたものだということです。まあよく言われますようにエイリアンの基地はですね、海中にあるということですね。もう一度このコラレスに戻ってみます。ブラジルのコラレス。この、まあ、岬でもこの湾がどうも怪しいですね。そしてここはウェストポールからわずか100キロしか離れていません。
私が言う最重要拠点のウェストポールからわずか100キロしか離れてないんですよ。まあ地球の拠点ということになりますね。もう一つその画像を見てください。これノーマルです。これでここで、5倍速にして、そしてやはりポーズ、これで今5倍速です。また上がってきますから注意してくださいね。この辺りから UFO が上昇していきます。鳥が飛んでますからね、鳥のようにも見えますけども、この速度で鳥は急上昇することはできません。注意深く見てください。下がりましたね。出てきました。出てきました。上がってきます。上がってきます。どんどん上がってきます。まあ、コマごとにポーズしてみました。これが UFO だということですね。同時にこうした写真も撮られている。すなわち、フレデリック・バレンチッチを誘拐したブラックナイトに乗っていたエイリアンというのは、こういう顔をした、こういう、まあ、姿の、まあ、エイリアンであったということにもなるわけです。これで、フェデリック・バレンチッチ事件と、また、その、コラレス UFO 襲撃事件と、まあ、繋がっていくわけです。まあ、少し興奮しましたけども、コラレス UFO 襲撃事件においてはですね、多くの住人の人たちが、UFO は海中から上がってきたと説明しています。証言しています。つまり彼らの基地は海中にあると考えることはごく自然なことではないでしょうか。まあ、その中にブラックナイトの基地もあると考えることも、まあ、ごく自然なことではないでしょうか。形が一致します。そしてその形はですね、フェデリック・バレンティッチ事件の時に、まあ、偶然写真に撮られた UFO の形と一致します。まあ、このようにして、まあ、繋がっていくわけですね。まあ、ということで、まあ、現在ですね、まあ、フェデリック・バレンティッチはどこにいるかと私は聞かれましたら、一番怪しい場所はこのコラレス沖合の、ブラックナイトの海底基地であるということになります。いかがでしょうか。まあ、とてもこの動画も、まあ、UFO の存在を証明するのに、重要な動画となると思います。それでは皆さん、Bye for now! The Valentich disappearance. On October 21st, 1978, civilian pilot Frederick Valentich was flying his Cessna 182 over the Bass Strait between Victoria and Tasmania. Just after 7 p.m, Valentich contacted Melbourne Flight Service stating a larger aircraft was hovering above him in close pursuit. Melbourne radioed back confirming there was no known aircrafts within the vicinity.But Valentich continued to describe the larger aircraft following him, saying it had four bright landing lights and was flying at around 1,000 feet. Was moving closer towards him and acting as if the pilot was toying with him. Suddenly communication was lost to the Cessna after Valentich said, "Strange aircraft hovering on top of me again. It's hovering and it's not an aircraft."Officials have determined Valentich was undergoing some sort of disorientation and had actually collided with the ground. And others have theorized he staged this as either a suicide or an attempt to start a new life, creating the UFO story in order to keep people talking. One popular theory is a UFO had been following the Cessna and had either accidentally or purposefully collided with Valentich's plane or had abducted him. Whatever the explanation, Valentich or his crash site were never discovered.And it is assumed he fatally crashed into the water. で、実はですね、このフェデリック・バレンチッチ・セスナ失踪事件が起きる7年前の1971年にですね、私は友人の D 君とですね、同じケープ・オツウェイで、まあ、大変不可解な経験をしています。それを今日皆さんに告白します。その動画は29分49秒後から始まります。どうかご覧になってください。
Hello, this is Hiroshiyashi, Hamama City, Japan. Today's story is about ETs behind circuit disappearance incidents of planes and its evidence and proof. Believe it or not, I show you some serious fact that connect this incident with ETs or extraterrestrials.航空機失踪事件の背後には ET、つまりエイリアンが絡んでいた。その証拠と証明。謎の航空機失踪事件は後を絶ちませんね。今も昔も謎の航空機失踪事件は続いています。で、そうした航空機失踪事件の裏で ET が絡んでいた。という話です。今日はこのビデオの中でその証明をします。どうかご覧ください。画像は2013年に国際宇宙ステーションから撮られた UFO、つまりブラックナイトと呼ばれている UFO です。この UFO について宇宙ステーションから剥がれた断熱材であると説く人たちがいます。が、これは断熱材ではありません。合わせてその証明もこのビデオの中でします。さらに1978年にオーストラリアで起きたフェデリック・バレンティッチ失踪事件にはやはり ET が絡んでいました。その証明もこのビデオの中でします。で、今皆さんにご覧いただいているのが、いわゆるブラックナイトと呼ばれている UFO です。この UFO について、まあこれはですね、ISS から剥がれ落ちた断熱材のブランケットと言ってますけども、ブランケットの一部であると、そのように説く人たちがいます。そしてこれは UFO ではないと。まあそういうふうに、まあ考えている人たちがいるわけですね。まあそう結論出すのはほんの少し待ってください。これと同じものがですね、1978年、その遡ること35年前にですね、オーストラリアのオツエで写真に撮られています。これがその写真です。新しい写真が手に入りましたので皆さんに紹介します。中央の写真に小さく写っていたものが3枚目では大きく写っています。この、まあオツエで撮られたまあ、この UFO とですね。そして、先ほどのブラックナイトと比較してみますと、大変興味深いことがわかります。まあ、左がですね、1978年、オツエで写真に撮られた UFO です。そして、2013年、35年後ですね、ISS から撮られたブラックナイトの写真です。まあ、どちらも偽物か、あるいはどちらも本物か、あるいは左のを真似して右の、まあ、写真をですね、捏造したかって、まあ、いろんな可能性が考えられますが、まあ、その前に、この両者を皆さん比較してみてください。ここに突起物がありますね。そして形は全体として同じであると。そういうことになります。で、もう一枚の写真と比較してみます。で、今度は、右上ですね。右上の、まあ、ブラックナイトと比較してみます。左は、オツエで、1978年に撮られた写真です。こうして比較してみます。で、角度が違いますから、圧縮、伸ばしはやりましたけど、それ以外の、まあ、小細工はしていません。そして比較してみてください。形が同じだことがわかりますね。ということは、これら両者が偽物であるか、両者が本物であるかという、まあ、その択一の問題になってくると思います。まあ、これに対してですね、NASA 周辺からはですね、こうした動画が発表されています。まあ、これはどういうのかと言いますとですね、いわゆるまあ、ブラックナイトと言われているその物体はですね、宇宙人が操縦するような宇宙船のようなものではなくて、ISS から剥がれ落ちた断熱材であると、まあ、そのように説明しているわけであります。で、まあ、その当初ですね、このあれはなんだといったその宇宙飛行士自身も登場してですね、まあ、その、あれは断熱材が飛んでいったから、あれは何だと言ったんであって、その、ブラックナイトではないんだ、そういったものではないんだということを、まあ、こうして説明してるわけですね。で、まあ、その、黒い影になるのは、太陽光線の、がですね、直接当たるから、そのように見えるだけだとかと、まあ、いろんな、まあ、理由付けをしているみたいですね。まあ、それをまあ、信ずるか信じないかというよりもですね、まあ、ブラックナイトと言われている、写真がまあこのような形でですね、リークして私たちの目に留まってるわけですけども、あとは私たちの判断ということになるのではないでしょうか。例えばこの写真を見てですね、これが本当に断熱材なのかということになるわけですね。まあ、なんて言いますか、その物体の後ろから、噴射光のようなものがあって、そこから、なんて言いますか、光が漏れ出ているようにも見えるわけですね。まあ、さっき繰り返しになりますけども、NASA の方は、これは断熱材であって黒く見えるのは、まあ、宇宙では光の反射がないからっていうことを説明しています。
でもこうした写真って言いますか、動画が発表されているということですね。そして一方、まあこうした写真をですね、まあリークして発表した人もどこかにいるわけですね。で、そうして現在、私たちがそれを見ることができるんですけども、その前のブラックナイトとですね、私自身が、これはバイ・ハヤシヒロシなんですよ。発見したんですけども、それとバレンティッチ事件の時にですね、偶然撮られたその写真の物体が形が同じであるということなんですよね。まあ、それをどう判断するかは皆さんの問題かと思いますけども、まあ、ブラックナイトって一般的に言うときにはね、まあ、今回のそのブラックナイトだけではなくて、まあ、以前からね、いわゆる、まあ、ブラックナイトという、まあ、奇妙な黒い、その宇宙船が宇宙空間を漂っている、まあ、飛んでいるということはよく指摘されています。で、その中の一つが、今回、まあ、ここで紹介したブラックナイトということになるわけです。つまりですね、まあ、両方ともバレンティッチ事件で見られた、その、ブラックナイトって言いますかね、UFO と、それから ISS から偶然取られて、それがリークしているブラックナイトがですね、同じかどうかということになってきますとですね、両方とも偽物か、あるいは両方とも本物かという、まあ大きな択一の問題になってくるわけですね。現在のブラックナイトをですね、バレンティッチ事件の、撮られた写真を元にして作られたとは、とても考えられないという点で、まあ林裕氏はそのように判断しています。で、ここですね、流れ去っていくものは何だと言ったのは別にブラックナイトのことではなくて、断熱材のことであるというふうに、まあこういうふうに説明しているわけです。まあ、で、今これに映るのが、実際これ断熱材だと思われます。まあこうした写真も一方でね、発表して、これが断熱材だと。これを、まあブラックナイトだというふうに見間違えているんだというふうに、まあ説明しているわけです。つまり、繰り返しになりますけれども、両方とも本物か、両方とも偽物かということになりますと、まあ私は両方とも本物だったというふうに考えています。まあ最後にもう一度ブラックナイトのリークされた写真を見ていただきたいと思います。下のその日本語はですね、英文版の方のナレーションを私が翻訳したものです。で、このビデオを見る限り、ブラックナイトは ISS から剥がれ落ちた断熱材ということになります。が、そう判断するのは待ってください。1978年ですね、フェデリック・バレンティッチという、まあ、パイロットがですね、オッツェ岬で消息を絶ちます。で、メルボルンからオッツェ岬、そしてキングアイランドに向かう途中で、まあ、バレンティッチはですね、消息を絶ちます。で、これがその、まあ、事件の始まりなんですね。1978年10月21のこと、1日、ISS からブラックナイトが捉える35年前ってことになります。で、これが詳細、それを伝える、まあ、記事ですけども、その実際の更新記録は、まあ、ここにつなげておきますから、どうかお聞きになってください。まあ、いろんなこと言われてますけども、事故ではありませんね。Delta Sierra Juliet, is there any known traffic below 5,000 feet? No known traffic. Seems to be a large aircraft below 5,000 feet. What type of aircraft is it? I cannot confirm. It's four bright, seems to be like landing lights. The aircraft has just passed over me at least 1,000 feet above. Is there any Air Force aircraft in the vicinity?Seems to be playing some sort of game. He's flying over me. Delta Sierra Juliet, it's not an aircraft, it's... Can you describe the aircraft? As it's flying past, it's a long shape. Cannot identify it. It has such speed. It's before me right now, Melvin. How large would the object be? Seems like it's stationary. What it's doing right now is...orbiting. The thing is just orbiting on top of me. It's also got a green light and a sort of metallic, like, it's shiny on the outside. It's just vanished. That strange aircraft's hovering on top of me again. It's hovering and it's not an aircraft.で、ここで雑音が入り、バレンティチの飛行機は消息を絶ちます。がですね、その消息を絶つ20分前に、オツエ岬で写真を撮っていた人がいました。
それがロイ・マニフォルドという人なんですね。そしてそのロイ・マニフォルド氏が撮った写真の中には UFO が映り込んでいました。これがその写真です。1枚目には何も映っていないと思われます。しかし2枚目には左上にかすかに白いものが見えますね。そして3枚目にはそれが大きく右上に映っています。で、これが何であるかですけども、またこれもいろんな説があります。まあ最終的には雲ということになったわけですね。で、ここに映り込んでいる UFO と断言していいですけど、 UFO と ISS が捉えた UFO と比較してみると、その両者が全く同じであることがわかります。すなわち ISS が捉えたブラックナイトは、実はその35年前にですね、オーストラリアのオツエ岬で現れていたということになります。で、ここが重要です。結論です。もう一度この両者を見比べてみてください。左がオツエ、35年後のこれ、右がですね、ISS から撮られた写真ということになるわけですね。で、この両者は突起物まで同じです。そして形も正確に同じなんですね。ということは、先ほど言いましたように、この両者が偽物であるか、両者が本物であるかということになるわけですけども、この両者の間につながりがあるとは考えられません。なあち、バレンティッチの事件も、それから ISS から捉えた、まあ、ブラックナイトも本物であるということになるわけですね。これが論理の帰結になります。もう一度よく見比べてみてください。上が、まあ、UFO です。そして左下がバレンティッチ。そして右下が ISS から捉えた UFO です。が唯一一つだけ別の可能性があるとするならばですね、いわゆる NASA が、NASA から漏れてたというこの写真がですね、いわゆる1978年のバレンティッチ事件ので撮られた写真を元にして作られた捏造写真ということになります。しかしそんなことは考えられますか？考えられませんね。ということは、この両者は同じ UFO である。すなわち、この二つの事件は同じ事件であるということになります。もう一度、世界で起きている失踪事件を見てください。こうした失踪事件は、まあ、これらすべてがね、その裏に UFO、エイリアンが絡んでいたということは断言できませんけども、こうした失踪事件が、その都度、時々起きているということは事実ですね。これらの事件の裏に UFO が絡んでいるということは断言できませんけども、さらに、なんて言いますか、絡んでいないとも、まあ、さらにですね、断言できないということになるのではないでしょうか。というのはこのビデオの結論です。すなわち、失踪事件の裏には、エイリアン、ET、すなわち、エクサチュリティスが絡んでいた、ということになります。これが今日皆さんにお伝えしたかった話です。続くビデオはバミューダトライアングルの謎についてのビデオです。どうかご覧ください。一部ダブりますけども、お許しください。それでは、Bye for now. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. Bermuda Triangle in Mystery. Why not? It's true. 謎のバミューダトライアングル。真実なのか、信じてないのか。ますます真実味を帯びてきました。1978年の10月21日、一人のオーストラリアンパイロットが、オツエ岬の先で消息を絶ちます。フェデリック・バレンティッチです。彼はメルブルンの近くの空港からですね、まあ、単独で訓練飛行に出かけます。そして、オツエ岬でですね、を通り越したあたりで消息を絶ちます。その時の実際の録音をお聞きください。This is Delta Sierra Juliet. Is there any known traffic below 5,000 feet? No known traffic. Seems to be a large aircraft below 5,000 feet. What type of aircraft is it? I cannot confirm. It's four bright, seemingly like landing lights. The aircraft has just passed over me at least 1,000 feet above. Is there any Air Force aircraft in the vicinity? Seems to be playing some sort of game. He's flying over me. Delta Sierra Juliet, it's not an aircraft, it's... Can you describe the aircraft? As it's flying past, it's a long shape. Cannot identify it. It has such speed.
right now, Melbourne. How large would the object be? Seems like it's stationary. What it's doing right now is orbiting. The thing is just orbiting on top of me. It's also got a green light and a sort of metallic, like, it's shiny on the outside. It's just vanished. That strange aircraft's hovering on top of me again. It's hovering and it's not an aircraft.重要な部分ですから、まあ、公式の記録をここに紹介します。こうして、フェデリック・ヴァレンチッチは消息を絶ちます。が、そのフェデリック・ヴァレンチッチが、メルボルンの管制塔と連絡を取る20分前にですね、同じオッツウェイの岬で写真を撮っている人がいました。それがマニフォールドという方なんですね。そして、そのマニフォールドの撮った方の写真には UFO が写り込んでいました。これがその写真です。で、何であるかということが、まあ、いろいろ議論されましたし、マニフォールド自身も、この写真を撮った時には気がつかなかったそうですね。幻想してみて初めて分かったそうです。で、この写真には、重大な謎が隠されていました。もう一度、検証していますが、自殺なのか、事故なのか。自殺なのか、事故なのかですけども、もう一度、その、当時のですね、管制塔とのやり取りを聞いていただきたいと思うんですけども、自殺は考えられませんね。では、これは何かということになるんですよね。関係があるのかないのか。実は、2013年に NASA の写真がですね、NASA が保有していた写真が外にリークされました。これがその写真です。一応消し忘れということになっていますけども、
分析してみたら、このような写真が写っていたというわけです。そしてその中の一枚が、この、いわゆるオツエの岬で撮られた写真と一致しました。これから皆さんにその写真をご覧いただきますけども、これこそまさに、百聞は一見にしかずということになります。一連の写真の中に、このような写真が混ざっていました。角度を揃えてみますと、この両者は全く同じであるということになります。ということは、互いに連絡をあったとは思われませんので、1978年に、オツエの岬で撮られた写真と、そして2013年に、リークアウトした写真がですね、同じだということです。言い換えますと、これらの二つは、実際の UFO ということになるわけですね。で、フェデリック・バレンティッチは自殺したのか、それとも操縦ミスによって死んだのか。もう一度皆さん、先ほどの、管制塔とのですね、やりとりを聞いてみてください。この管制塔の、とのやりとりを聞く、範囲ではですね、フェデリック・バレンティッチは、ごく、冷静に、更新をしているように見えます。自殺する人の、なんて言いますか、ように、声には聞こえません。また、操縦、未熟でですね、霧もみ状態になって海へ突っ込んでいったと。その時に、自分の飛行機の光を見間違えて UFO と思ったと。という説は当たりませんね。というのは、霧もみ状態になる前に、フェデリック・バレンジッチは UFO を目撃しています。もし霧もみ状態になればですよ。混乱状態ですからね。わーとか、ギャーとかというような声、というかそういう雰囲気があってもおかしくないわけです。セスナは軽い飛行機です。ですから、霧もみ状態になってからこのような更新をしたということは考えられませんね。言い換えますと、操縦のですね、未熟が原因であるとは考えられません。そう考える方が無理があるわけですね。もっと言えば、こじつけなんですね。で、もう一度この声を聞いていただきたいんですけども、この直後に、フェデリック・バレンティッチは消息を絶ちますが、これで自殺説は消えますね。事実であることを宣誓して話します。1971年の1月か2月のことです。正確な日にちは覚えていません。私はその時、D 君という友人のビーチハウスに泊まっていました。ビーチハウスはローンという小さな田舎町の近くにありました。メルボルンの南です。時刻は忘れましたが、朝起きると D 君のお母さんがバスケットにサンドイッチなどを用意してくれていました。その前後のいきさつは忘れましたが、私と D 君はそのバスケット、つまりお弁当を持って出かけました。時刻は忘れましたが、いつも朝9時とかその前後までベッドで寝ていましたから、その頃出かけたと思います。オーストラリア最南端のオッツェへ行こうという話はしていたと思います。D 君の別荘からローンまでは直線距離にして、10キロ。ローンからオッツェまでは52キロ。で、二人で食事をしたのはオッツェ岬の近くでした。ブッシュの中です。私と D 君はフォルクスワーゲンの車の上で座って食事をしました。その時撮った写真が残っています。で、そこで昼食を食べ、オッツェ岬へ向かいました。それほど遠くはなかったと記憶しています。当時のオッツェ岬は、ただの荒れ野原。背丈の低い5センチから10センチ前後の雑草がまばらに生えていた野原でした。野原というより、日本風に言えば殺風景な空き地といった感じでした。何をするでもなし、またしないでもなし。少し離れたところに白い灯台が見えましたが、灯台までは行きませんでした。
で、どちらが先に行ったかは記憶にありませんが、当時の雰囲気からして私が言い出したと思います。何か記念になることをしようと。で、二人で相談して大地にキスをすることにしました。私たちは正座し、前に体をかがめ、手を伸ばし、そのままゆっくりと顔を地面につけ、キスしました。が、その途端、私と D 君は、そのまま眠ってしまいました。眠ったという意識はありませんでしたが、眠ったような印象を持っています。で、私はそのままの姿勢で、次に覚えているのは、ゆっくりと体を起こしている自分でした。私の右を見ると、D 君もちょうど体を起こしているのが見えました。同時に体を起こしたことになります。で、その後、私と D 君はほとんど会話をしなかったと思います。車に乗り、帰路に着きました。しばらく行くと、アポロベイという小さな海岸通りの町に着きました。で、何かを食べようということになり、入り口近くにあったピザショップへ入りました。で、二人でピザを食べました。食べてピザショップを出ました。あたりは真っ暗でした。それが強く印象に残りました。真っ暗でした。オーストラリアの南端といっても、真夏の1月か2月です。日没時刻は午後7時前後ではなかったかと思います。で、その後、数日して、私と D 君は、ジーロンの町へ移りました。D 君の両親は、そのジーロンに住んでいました。そこでさらに一週間ほど過ごしました。で、オツへ行ってから、ちょうど一週間目の夜のことでした。D 君はその時、ベッドの上でライトを照らして本を読んでいました。薄暗い部屋でした。私は D 君に、こう話しかけました。なあ、おかしくないかと。僕たちは、オツエのブッシュでランチを食べたよね。その後、オツエ岬へ行ったよね。車で30分はかからなかったよね。で、しばらく歩いて、大地にキスしたよね、と。D 君は、今でもそうですが、下顎を、親指と人差し指で挟みながら、イエース、イエースと、ゆっくりとした口調で私の話を聞いていました。なあ、D、その後僕たちは眠ってしまったみたいだ。で、起きて、何もしないで帰ったよね。アポロベイでピザを食べた。が、どう考えてもおかしいよ。D、ショップを出た時、もう真っ暗だったよね。つまりね、D、時間が合わないよ、と。そうだろ?だって、僕たち数時間以上も、あのまま眠っていたことになる、と。オツエイからアポロベイまでは17キロ。車で走れば30分の距離です。また、夏の炎天下で数時間以上も同じ姿勢で眠るなどということがあるだろうか。が実際には眠っていたことになります。時間はわかりませんが、遅く見て午後2時頃大地にキスしたはず。アポロベイには早くても午後6時頃着いたはず。計算してみると3時間以上は眠っていたことになります。で、この話はここで終わりますが、実はそのオツエは UFO の出没地であるということを私は日本へ帰ってきてから知りました。その都度 D 君がオツエで撮られたという写真や新聞記事を数回送ってきてくれました。その中の一つが今日のこの動画の中で紹介したフェデリック・バレンティッチ事件ということになります。ですから、この事件のことは特に強く印象に残りました。まだ日本では UFO 問題がほとんど話題になっていなかった頃のことです。で、私がこうした事件の背後で、エイリアンによる人体実験であるものがあるということを知りました。人間がエイリアンにアブダクトされ、
いろいろ人体実験をされているという事件です。が、それとて、ずっと後になってからしたことです。1971年当時の私には、知る由もない事件でした。で、今でも D 君とは会った時など、時々この話をします。去年もこの話をしました。僕たちアブダクトされ、いろいろ検査されたかもしれないね、と。が、D 君は私がその話をするたびにこう言います。ヒロシがそう言うなら、僕もそう思う、と。D 君はその後、M 大学で教授職を40年近く務め、数年前に退職しています。それだけに言葉には慎重で、こと、あの日のことになると、口が重くなります。私にとっては、どうしても理解しがたい、不思議な体験ということになります。が、以上、すべて事実であることを、ここで改めて宣誓します。皆さんは、この私の体験をどう思いますか？率直に言って、実に不可解な、私にとっては、あまり思い出したくない体験です。この3月に教育評論家という肩書きを外しましたので、皆さんにこうして私の体験をそのまま告白することにしました。広志林、浜松セディジャパン。April is the 27th, 2016. Thank you very much for your watching and bye.